はい、こんにちは。フラボです。3級の動画の方も進んでいますけれども、今日も型動画の方を撮っていきたいと思います。今回のテーマはこちらです。正面打ち、それから月の小手返しですね。先生、3級から小手返し出てきますけれども、そうですね、はい、小手返しは割となんかいろんな流派でよく見かけるような技かなと個人的には思ってるんですけど、比較的一般的な、どこにでもあるって言ったら言葉悪いかもしれない。そうですよね。はい。オーソドックスかと思いますけれども、いろいろとこう入り方とか、違うと思いますので、その辺のところを参考にしていただきたいと思います。それでは見本動画の方からお願いします。どうぞ。月の小手返しと正面打ち小手返しです。決まりはあるわけではないんですけれども、今の体さばきですね、基本の体さばき、4種っていうのをうちはやるんですけども、転換、入り身転換、一襟ですね、4種類。月の小手返しで今転換をやってみました。ついてこられます。これに対して合わせます。言ってるのは避けるのではなくて合わせましょう。ですから、ここからこう手返しですね。肘、関節、順手ですね、関節沿うように肘を押さえて手首、肘、肩と、いわゆる順手で回して相手をずつにして、決める。もう一回つけるんですかね。転換です。小手返しました。逆に肘を伸ばすように、逆手と言いますか、肘を伸ばすようにして相手をうつ伏せにしていく方法がございます。それから、正面打ち小手返しでは入り身転換を表現してみました。ここで入り身です。入り身転換ですね。で、あとは一緒ですけども、個人的にはこの正面打ち小手返しは好きで、よく合気道の秘訣というか予定といいますか、三角丸四角っていうの、いわゆるこの三角体乗り、三角で相手の方が滑ります。三角で入り身、丸くさばいて、四角く決める、四角く固める。それを表現するのに表現している技だと思っていますので、正面打ち小手返しは個人的には好きな技の一つなんですけども、はい、解説の方を見ていただきましたけれども、先生、肝心の固定がどうやって書いるのかっていうのがないじゃないかという、ちょっといろいろギャラリーが実際に、この押さえるところ、崩すところにコツがあれば、これがね、これ話すと長くなるのであれなんですけども、一般的に持ち方としてはこの4本指で母指球ですね、親指の膨らみに取ってください。親指で小指と薬指の付け根、武道だと小国、小さい谷とか、こっち合国ですね、こっち小国とか言ったりすることもありますけど、そこを取ってくださいねと。で、あと指を添えるように丸めてくださいねっていうのが通常の説明ですね。ただ、この後も稽古する内容がいろいろあるんでですね、自分が関節の勉強をしようと思ったら関節1個ずつこう上げていって崩していったりとか、いわゆる筋肉の走行なんかに沿った崩しをしようと思えばこれになるしですね、いろいろ重みを使いたいなら重みを使えばいいし、逆にそういう呼吸力の問題があって体さばきをしています。体さばきで処理しようとするとちょっとこういうふうになって
いろいろ話すと長くなるっていうか、これ一番よく、見かけるというかですね、やっぱりこう私も体格大きい方なので、体格の強い人がこうグッとやって、ちょっと小柄な方がこう押し負けてしまうみたいな。というか正直これ女性にも手首こう握られたらこれこうやって帰らないですよ、こんなもんこうやって帰るわけないので、ここから先が話がちょっと長くなっちゃうんですけど、こうやって話をしないといけなくなるというか、私のねなんかちょっと長くなるので、動画でいいですか。はい、ここはちょっと奥深いところだと思うので、別の動画でやりたいと思います。ありがとうございました。はい、動画の方ご覧いただきましたけれども、先生やっぱり固定返しオーソドックスな技ではあるんですけど、私も実は昔ちょっと少林寺拳法系やってたの結構こういう固定返しやってたんですけども、それともまたやっぱ全然こう違う感じがするんですけど。そうですね、これ全般に言えるし、あくまで持論なんですけど、固定返しを学んでる、極端に言うと喧嘩で使える固定返しを学んでるというよりは、固定返しで何を学ぼうとしているのかですよね。固定返しで合気を学ぼうって言えばそれが多分正解なんですけど、今度そうすると合気とは何ぞやっていうまたちょっとブラックボックスじゃないけど入っていかなきゃいけなくなるんで、とりあえずその固定返しを使って自分の体さばきあるいは呼吸力そういうものをこう修練していきたいなっていうふうに、固定返しが目的ではないっていうのがちょっと私の立場というか考え方のベースなんですけど、鍛錬の目的によってもちょっと稽古方法が決まって変わってくるということですね。だから固定返しをいわゆる技として使う場合、例えば固定返しが効かなかったら手を取り返して2強に入るとか、変化して腕絡みに入るとか、別のその技に入っていくとかいうことを思い、やっぱ技として武術の技として考えたらやらなきゃいけないと思うし、やってた時代もありますけど、今はその固定返しでそういういろんな体の使い方とか、そういうのを学びましょうねっていう立場でやらせてもらって。なるほどですね。北谷さん、これ審査の時は抑えは2強ですか。はい、2強です。2強でいいんですよね。2強です。相手の肩の硬さに応じて決めてください。硬い肩にグッとやると本当に痛いので、優しくやればマッサージになるので、審査の時は2強で、しっかり抑えまで。そうですね。柔らかい方の時はきっちり決めてください。はい、ということで動画の方をご覧いただきましたけれども、この動画が良かったということであればいいねボタン、それからチャンネル登録の方もよろしくお願いします。それではまた次回、ありがとうございました。